まず今回この第1回大会決勝を吹かせていただいて非常に光栄ですね。本当にありがたい、バージョンでご指名いただきました。本当に、楽しくやらさせていただきました。やっぱり両方の選手、両チームの選手が楽しくね、サッカーをやってて、はい、その芝の上で、非常にこう伸び伸びとね、やられてて、こちらもやっぱりそのすがすがしい気持ちにさせていただきました。はい。まあ、本当にこう皆さんがねもうスピード感もありますし、メンタルという気持ちの部分もねプレーの中に出されている中で、まあ非常にどこのチームの試合を見てもまあ面白いゲームと見応えるゲームというのがね多かったので、もう逆に僕もそれを見ながら刺激を受けましたね。はい、もう自分もやりたいなという気持ちになりましたね。小学校では小学校、中学、高校とその世代の中でね、まあ、全国というものを目指して頑張れる場所というのはありますけど、まあ、これがまた40というねシニアの中でも目指す全国の大会というものがあるので、まあ、これは本当にサッカーというものがね
いつまでたってもこう目指すものというものを見つけて頑張れるので、そういう意味ではまあこのシニアのねこの大会というのをぜひともね皆さん目指してまたサッカーというものをね頑張ってほしいなと。